どうもピチピチなテクタンと申します。オクトパストラベラー実況プレイパート6始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで、前回山賊を倒しました。オルベリクさんの服装も、まあ、かっこいい服装にねなりまして、でオルベリクさんも第2章あるんかなって思ったけど、多分第1章まだ終わってないよね。なんかそういう何も出てなかったんで、ちょっと話しかけて、あの緑のとこ行ったら多分ストーリー進むと思うんで、いろいろちょっと話しかけてみましょう。この先の山奥に洞窟があります。緑の人誰なんやろ。どうも。山賊はいなくなったけど、まだしばらくは見回り強化継続だな。まあそうよね、何が危険かなんて分からへんもんね。いや、ここはホブルストン、山の中の小さな村です。あ、そこ出たら進むんかな、お話が。いや、再びあのようなことがないようにしっかりと警備しないと。村長よかったほんまに。そうじゃな、山賊が討伐されて最近はこの辺りも随分と平和になったわい。それもよかった。いや、山賊がいなくなっても近頃物騒だから警備の人数はなかなか減らせんな。まあ、だからといってさ、この二人が一緒に旅するっていうのはなかなかすごい話よね。なんていうか、18歳と何歳って書いてあったかな。オルベリク結構いい歳だったと思うからさ、その男女の旅ってね。あら、ここは酒場よ。あ、その人声かけれるね。よく来たな旅人さん。さて今日は何の用だい。あー、そうかそうか、何やろうと思ったけど、関係性ちょっと見して。今やっと二人おるからさ、ここでの関係性は良好です。いや、その関係性悪くなったの知りたいな。なんかあるんかな、悪くなるようなこと、喧嘩的な。よし、じゃあこっち出てみて。うん、やはり行くのじゃな。そうですね、オルベリクさんにも目的が出ました、できましたので。これまでよくしてもらっておきな。勝手なことだと。また帰ってこよう。そういえばなんかルーラー簡単にできるんよね。もうルーラーっていう言い方はしちゃうけど。それはこっちのセリフじゃ。むしろ気を使わせてしまったの。あ、もう優しい。言い方がすごく優しい。お主が望むというのなら、わしらに止める道理はなかろう。あなたに鍛えてもらった恩、決して忘れない。なんか、ことが終わったらここに帰ってきたいね。今回みたいなことがあっても、自分たちが何とかしてみせます。あとは任せてください。必ず、この村は守り抜きますから。頑張ってください。ああ、頼む。あの子は、すみません。きっと、見送るのが辛いのかと。フィリップ、いや、いい。母親を大事に達者に暮らせ。そう伝えてくれ。強くなったらまたどこかで会おう。はい。旅の目的を果たしたら、ここに戻ってくるといい。ありがとう。いつ帰ってきてもいいように。あの家は手入れをしておくから。もう優しい。どうしよう、なんか女が住んどったら。すまない。では。フィリップ、何を。残念ながらね、食らいませんでした。いや、構わない。ああ、だった。いい刺激だった。強くなった。フィリップ、僕、バーグさんが、オルベリクさんが帰ってくるまで、今よりもっともっと強くなるから。だから。ああ、俺も今以上に強くなって必ず帰ってくる。約束だ。いいね、男と男の約束だ。うん、約束だよ。いやー、めちゃくちゃしちゃってたんやな。かくして剣士オルベリクは旅立った。かつての友エアハルトに真意を問い出すため、そして
一度は見失った剣を振るう意味を再び取り戻すために、彼にどんな運命が待ち受けているのか、今は誰も知らない。で、また自由に旅に出て良くなるわけや。なるほど。なんかさ、それぞれの目標が違うまま一緒に旅に出るっていう感じなんやね。まあ、じゃあ次の目的地としては、まあ普通に時計回りで行きたいと思ってるから、ここ、プリムロゼさんのところ。水晶レベル上がったね。上がったね。二人になったら上がったねはどんどん上がっていくんや。ストーリー進めていくことで。なるほど。ここはまあとりあえず22のまんまで。なるほど。ちょっとね、アビリティが、トレサちゃんが確かアビリティ覚えれるんで、覚えたいんですけど、ビビを一つか。移り攻撃を一回だけ必ず回復する。お金を支払い、助っ人に攻撃。はちょっと面白いなぁ。いや、お金を身にするか。ベタなん選んだなぁ。新たなサポートアビリティ。サポートアビリティの習得。アビリティメニューからサポートアビリティを装備。あ、そこかそこか、はてなはてなって書いてあったとこね。左の写真の底のところね。サポートアビリティ装備画面へ。早速サポートアビリティを装備してみましょう。はい。ん？ここね。装備するだけで効果を発揮する。お得なアビリティ。あ、じゃあ絶対しといた方がいいわけや。アビリティを一定数習得するとサポートアビリティを習得。忘れずに装備しておきましょう。最大で4つまで装備することが可能です。で、4つ以上覚えることもあるんやね。今はこれアイテム消費なし。装備者がアイテムを使用した場合、あー、25% の確率か。さすがにそらそうよね。100% の確率でやったらめっちゃ使うわ。トレサちゃんでめっちゃアイテム使っちゃうわ。ってことで、下方向ほとんど旅したことないんで、下方向に行けばいいんかな。ちょっと、わからんのよね、どこ行くんか。ちょっと、もう一回マップ見して。うん、これ、下に行って、そのまんま左に行く感じやと思うから、こっちとかでいいんかな。回復してくるの忘れてた、今二人ともね。運よくレベル上がったからよかったけど、これ違うよね。そっち行くやつよね。なんか縦札、それ見たらいいか。縦札見ようか、素直に。あ、サンシェイド方面。そう、サンシェイドやったからさ、そっちに行こっか。オッケーオッケー。じゃあ、ここか。この道か。いいね、いいね。じゃあ、コプルストーン無視してサンシェイドにも行けたってことや。あ、なんかちょっと、黄色っぽい。作動か。危険度レベル4。は敵絶対変わるやん。おー。めっちゃお金拾うよね。とりあえずその宝取っていこうか。おー、あっちにも宝ある。いいね、雰囲気がすごい。砂の描写が。また、雰囲気違って、音楽も、砂漠っぽいような音楽で。街は上の方やね。あー、なにそれ、アリ？私の番。アリ地獄、噛みつきアリ。ここからが。剣はどう？あ、剣が弱点ね。弓はどうなんやろう。とりあえずじゃ剣で。どうやろ、強いかな。弱点じゃなーい。弱点じゃなーい。風はどうやろ、風呼び。弱点じゃなーい。強えな。じゃあもう普通の攻撃でいいや。そこからよ。もう使っちゃうか、2倍。それ、それ、それ。いっぱい経験値ちょうだい。さて。はい。オッケー。また一つ強くなる。強くなったな。いいね、JP12 もくれた。オルベリクもまたね、100溜まったら、また解放できるんで。多分、確か。おー、ヤシの木？こっちはもう違う。え、だって危険度なんて書いてある。ちょっと待って待って。南サンシェイドサンド、その先サンシェイド、ウエスプリング方面。
なんて書いてあった？わ、怖そう。何持ってるんそれ。砂漠のリザードマン。お、いいね、剣弱点。さあ、どうする？じゃあ、弓はどうですか？はい、弱点じゃない。ちょっと、トレサちゃんの技が弱点なことが、あんまないんやけど、今最近、この砂漠の敵。次の人、覚悟はいい、全然新しい武器とか持ってきてくれればいいのにな。私の番。へい。ここからゴリゴリやってたらなんとか勝てるっしょ。オッケー。何やった今の反動？反動やったんかな。31って書いてあるね。全然ダメですね。セーブはまだいっか。じゃあまあこっちの方行きまして、この辺り、あ、なんか行けそうよ。サンシェイド茶道、こっちの方って書いてあったもんね。サンシェイドの方マップ広がったかな。あ、めっちゃ広がってる広がってる広がってる。こっから北に上がらんとあかんね。北の方向、こっちこっちこっち。ちょっとそれ読んでこうか。サンシェイドクリアブルック方面、クリアブルック方面。ちょっと待ってよ、地図。クリアブルックってここ、あ、ここかここか。オッケーオッケーオッケー。じゃあもうこのまんま上に行ったらいいでしょう。古びたコイン。いや、新しい武器もあるかな。ここも入ったら、おー、来ましたね、サンシェイド。おー、砂漠の町やね。こんにちは。こんにちは。ここは砂漠の歓楽街、サンシェイドじゃ。間違えた。買い取る。試合はね、すると倒れちゃうからな。そっちのピアスいいやん。お嬢ちゃん小さいのに大したものじゃな。装備がさ、あんまりアクセサリーつけてへんと思うからさ、2個つけれるんよね。じゃあそっち、トレサちゃん優先でね。あら、この町には砂漠につながる地下道があるんだけど、何に使うのかしら。地下道ね。アイアンヘルム、いや、いっか。ちゃんと装備屋さんで買おうか、防具は。あ、無理やった、声かけられへんかった。左の方に目的地があるけど、あのプリムなんちゃらさんっていう人かな。ここは踊り子の宿舎だ。おお、あ、精霊石と精神のピアスね。 SP が増えると、おお、ここがじゃあなんか劇場みたいな感じなんかな。あ、でも武器屋やね。武器屋。ウォースピア、デザートスピア。うわ、高いな。あ、ウォースピアで、でもオルベリクさんは上がる。じゃあ、買う。装備する。オッケー。で、デザートスピアもめっちゃ上がるけど高すぎる。で、ダガーは多分新しい。あ、いや、どうやろ、わからんな。ダガーと斧なんかな。あ、防具、盾。二人とも上がる。そんな高くないし買っときたいな、これは。買って、装備。いや、この辺なんかやりやすくていいな、操作的に。羽根付き帽子。属性防御が上がる。あ、いいね。でもちょっと高いか？セントティアラ。あ、いいな、これ！いいね。いいね。属性攻撃力が上がる。で、防御もこっちの方が上がる。ちょっと、あー、守護のピアス。こういうのあった方がいいんじゃない？ 2 個くらい買っとくか。で、オルベリクさんに、今2個つけてもいいんじゃないかな？いや、いいね。いい買い物した。結構お金貯まるね。トレサちゃんが拾ってくれるもんね。宿や。どうする？泊まる？いくらなんやろ？あ、30円やったらいいや。安いな。それにしても。それにしても、えらい安いな。
ッケー。道具やん。あ、そう、回復がさ、減っちゃったから買っときたいけど、50円ってめちゃくちゃ安いね。500円分分ぐらい買ってもいいんちゃうんかな。で、お金が結構なくなってきちゃってるから、あー、でもこの辺、なんか、新しい。でも、調合ってまだよう分かれへんし、ここの子やったっけ？ここでも踊り子か。薬師さんもいたよね。踊り子っぽくない？だって。ちょっとまだにしようか、声かけるの。うん、この町は巨大な岩の陰にあるからね。昼間でも暗いのさ。あー、お金ないからアイテムはぼちぼち 見るだけにするか。暗闇大切ストーン。ここ暗いんやね。火とかすごいついてるからさ、キラキラのもらえたりせんのかな。そういうわけじゃないか。まあちょっとあれなんかなって思うけど、これが真っ昼間やとしたら、まあ確かにもうこの辺火差し込んでるもんね。それに比べたら、まあ暗いところは暗いよね。あ、酒場か。うん、ここはヘルゲニシュ様の経営する酒場だ。ヘルゲニシュさんごめんね、あっこに X って書いてあるからつい X ボタン押しちゃうんやけど。キスマーク付きの似顔絵いいですね。でも持っとき、それ持っとき、大事にし、女に書いてもらったやつなんじゃない。この酒場、酒戻り子も悪くないよね。まあちょいといろいろ高すぎるがな。あ、そうなんや、いろいろか。うわ、なんか高っ、全開。いや、いつか買えるといいよね、そういうアイテムも。調子はどうだい？旅の疲れを取ろうと思いましてね、ここに立ち寄ってみたんです。酒場って余計疲れそうなんやけど。あー、これドーピングね。いやー、いっぱい買って、あ、何もできひんやん。よく来たな、旅人さん。あ、関係性の改善ができるとこね。あら、この酒場では踊り子たちによる踊りやショーも見られるんです。どういう感じなんやろうね、踊り子とかって。ストリップとはまた違うでしょストリップショーとは。この酒場には踊りの上手な美女がいると聞いて遠くから来たんだ。でもアイドルってわけでもないでしょ。記念金か、非売品。これ非売品が売ってるのがすごい気になるな。なあ、誰か強奪できたりするのかな。盗賊とかいたもんね。ここだけの話、ここの踊り子たちは支配人にいいように扱われているらしい。なんやろ、枕営業とかさせられてるんかな。あ、こっちの方が安い気がする。寂しい財布、ちょ、おもろいから買おう36円ね。よっ、ここって夜はお金持ち以外はお断りらしいぜ。お金持ちじゃないからね。わー、ちょっと気になるなー。あ、裏入れる？あ、イエーイ、トレザのダンシングフィーバーだぜ、イエーイ。あ、宝箱ある、あれ取りに行こう。ちょ、待って待って、どうやって出る？どうやって出んのこれ。こっちね。やった！こんなとこにある宝はきっといい宝に違いない。うん、ぼちぼちやったな。使うけどね。使うし必要やけど、でも、ぼちぼちやったな。あ、そんなにいけへんね。まあ、一応、キャラクターの最初の街でもあるからめちゃくちゃ広いっていう、そういうわけではないんやね。これ、なんか、道具屋さんってどこやっけ？ここ？違う、これ宿屋さんか。ここやったっけ？ここで、寂しい財布。普通に儲けにはならんかったな。武器とかどうしようって感じよね。普通に売らんと置いてるんよね。まあ今でもそんなお金に困ってへんからいいかな。うん。ということで、まあこの子に声をかけたら、ストーリーが進むわけですが、その、なんやろ、追体験ってやつ、それはちょっと次回見ていこうかなと思います。って思ったけど、あんまりまだ時間が進んでなかったんで、ちょっと声かけてみよう。プリムロで、ついに現れたわ。カラスの入れ墨、あ、なんか、父を殺したっていう、なんか説明あったね。ここの子か。父を殺した男、普通に言ってたわ。彼女の名は、プリムロで、砂漠広がる、サンランド地方の歓楽街。ここサンシェイドで踊り子として暮らしている。野蛮な支配人
ヘルゲニシュにこき使われながらも、父の仇の男を探すため彼女はこの町にとどまっていた。でついに見つけたんや。なるほど。そんな中、仇の男の一人がついに現れたのだ。男の一人？何人かいるの？支配人の目を盗み、彼を追いかけるべく一人でサンシェイド地下街地下道へと向かおうとしている。彼女には仲間が必要だ。うん。エリアの移動に制限がかかります。体験します。地下道、そういえば地下道どこなんやろ。あ、サンシェイドでの関係性が良好になりました。己を信じ貫け、たとえ誰かの剣がその心を切り裂いても。これ父のセリフかな。貴族？10年前。知ってるか？知らないです。世の中の出来事は二つに対別できる。知るべきことで、知るべきではない。なんかそういう言い方するんやったら、いろんな分け方できそうやけどね。いいことと悪いことみたいな。ジェフリー・エゼルアート、あんたは後者に手を出した。あ、これ父なんかな？私は。このジェフリーが。信念に従ったまでだ。なんか金持ちそうじゃない？そうかね。では報いを受けろ。で、そのカラスの入れ墨をした人たちの男の一人って言ってるけど、あの右下におる女の子がプリムロゼちゃんじゃない？お父さん。あ、で見ちゃったんや、その瞬間を。で、その三人のうちの一人を見つけたんや。確認しろ。用は済んだ。忘れないわ、あのカラスの入れ墨。左腕。あー、確かにちょっと黒い感じするね、左腕。右腕。あ、この人は右腕ね。もう一人は？そして首筋に。首よく分かれへん。首はよく分からんかった。カラスの入れ墨をした三人の男。ああ、誰が見つかったんやろ。お父様を殺した男たち。絶対忘れないわ。なんで今ここにいると。踊り子のところね。あ、夢を見たん。またあの夢。そういうのってずっと見ちゃうよね。余裕ね、プリムロゼ。本番の前に居眠り。こういう世界な、嫌やな。やっぱり売れっ子は格が違うわ。こういう世界で私絶対生きてかれへん。売れっ子なんやね。そうやって済ましてりゃいいさ。プリムロゼだって所詮酒場の踊り子だもの。飼いならされて男にこびるだけの小さな女よ。それあなたもでしょ。違うんかな。ええ、そうね。なんか一番なんかすごそう、このユースファっていう子。し、無駄口はそこまで。ヘルゲニッシュ様よ。ぐずぐずするな。客が待ちくたびれてるぞ。待ちくたびれてるぞ。前座どもは言った言った。たっぷりと稼いでこい。敵の悪い猫どもめ。あの青い服の子も一応前座なんや。プリムロゼちゃんが一番売れっ子なんかな。プリムロゼ、お前だけだ。わしが頼りにしとるのは。なんやらしい喋り方するな。身に余るお言葉ですわ。お前が舞台に立ってからこの酒場は大きくなった。あ、そうなんや。だが勘違いするなよ。誰のおかげか分かってるな。私のおかげです。はい、
感謝しています。私のおかげで大きくなったんです。無知な小娘にわしが一から教えてやった。もしかして踊りも教えてくれたんかな。こうやって踊るんじゃって。愛想笑いはどうした。愛想笑いでいいの？愛想笑いでいいの？誰のおかげでいい暮らしができてると思ってる？私のおかげです。一発の踊り子になるまで育ててやったのはこのわしだ。いいか、恩を忘れるなよ。へい。はい、支配人様。ちゃんと偉いな、でも言うこと聞いて反抗せずに。それでいい。わしは素直な猫が好きだ。まあ素直か素直じゃない猫やったら素直な猫の方がいいかな。舞台が終わったら、はあ、いつものようにわしの部屋に置いて。そういうことしてるんや。いや、優しく撫でてやる。いやん、キモいです。はっきり言っちゃった。プリムロゼ、出番だ。わかったわ。たっぷり愛想を振りまいてこい。うわぁ、やはり、はい、支配人様、枕営業なんですか。酒場は通りを奥へ曲がった先、行かなきゃ。あ、これでまたいろんな人ともお話できますね。ということで、プリムロゼちゃんのね、ちょっと過去を今、まあ、過去ってほどでもないか、今のここは、体験しているわけですが、まあ、お父さんの仇をね、探しに行くところですね。は、だいぶ、あれやな、山賊とか海賊に比べたらだいぶ敵も重たくなってきてるけど、もう今んとこ、海賊が一番なんかライトな気にするな。山賊はね、ちょっと、昔の同僚とかね、出てきたりしたわけやけど、今一人よね。レベル1。あ、ちょっと武器だけ見して。探検。あ、斧。ん？探検しか装備できひんのかな。まあ、盗賊らしいじゃ盗賊らしいよね。はい、ということで、今回はこの辺りで終了したいと思います。ご視聴していただきありがとうございました。お疲れ様でしたー。